こんにちは、島田です。コーチングをマスターする必須スキル、今回は6回目になります。6回目は提案要望スキル。この動画ではコーチングを学びたい、利用したい、興味がある、コーチングで起業したい、教育現場や職場でコーチングをうまく利用してよりいい人間関係築いていきたいって方に向けて発信しています。今回の動画もいろんな分野で、そして一生使えるスキルになりますので、ぜひ最後までチェックしてみてください。それでは6回目、提案要望スキル。提案要望スキルとは成長を引き出すテクニックなんです。そのポイントはもう一つしかないんですよ。超簡単なので、ぜひ最後までチェックして、終わった後すぐに使ってみてください。この提案要望スキルっていうのは、ある意味コーチングの中でもコンサルティング領域のスキルになります。この提案要望スキルっていうのは、例えばここまでできてて素晴らしいから、次ここまでやってみない？これ挑戦してみませんか？とか、別のクライアントさんで同じような状況からここまでやってみたらこんな結果が出たんだけど、あなたもやってみませんか、という形で今の状況からよりさらに成長するためにやってみないっていう提案、それから要望をしてみるっていうことなんですね。このように自分が想定しない結果にたどり着く時っていうのは、実は第三者の無茶ぶりだったりやってみないっていう提案から結果が出ることが本当に多いんですよね。ちょっと怖いけど、あなたが言ってくれるんだったらチャレンジしてみます、そうやって出てくる結果っていうのは、本当に無茶ぶりであったとしてもあなたは感謝されるし、あなたのおかげであそこまで行くことができましたって言われることになります。もちろんこれって自分自身もチャレンジしないとなかなか言えないことなので、結果的に自分も挑戦することができるので、お互いにウィンウィンであるってこともあるわけなんですね。僕もこの提案要望っていうある意味無茶ぶりな部分っていうのは、結構好きなのでよくクライアントさんにも言うんですけども、その分僕自身も挑戦している姿をね、見せるってことが大事になってくるので、本当に自分自身も成長させることができています。ぜひあなたも提案要望スキルを使って相手をより成長させる声かけができたり、そして自分自身も成長させる行動につながることがありますので、ぜひやってみてください。これも本当に一生使えるテクニックになります。今回のシリーズではコーチングをマスターするってことで、必須なスキルを順番にお話ししていっています。今回は6回目ということで、一応6回目でね、この必須スキルの方は終わりになるんですが、次回ね、その総まとめをしていきたいなと思います。概要欄の方にはさらに僕の深い知識や情報、テクニックなどをどんどんシェアしていきますので、よかったら概要欄の方から登録をお願いします。それから今後もね、こういったあなたにとって価値がある内容をどんどん発信していきますので、よかったら高評価、それからチャンネル登録もよろしくお願いいたします。では次回は総まとめをしていきたいと思います。